アウトサイドラッピングランジ。プロムナードポジションでのウォーキング。リバースピボット。男性の周りをケーピングスピン。身構えてのウォーキング。ライン。女性がストーキングウォークでリアクションして走る。1, 2, 3, 4, and 1, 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 2, and 3, 4, and 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, 4, and 1, 2, and 3, and 4. 1, 2, 3, 4, and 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 1, 2, and 3, and 4.